曲はナテーシャカウッタムという、シバのことを歌った踊りです。もともとそこに住んでいた人たちが崇めていたのはなんと悪魔で、そこで後から来たシバがその悪魔たちを蹴散らして、こんなに素晴らしいものなんだよというようなたたえきを歌っています。悪魔たちが槍を持ってきてもそれを取ってしまって自分の三つ股の矛ですね、ここにしてしまったり、あとは火の中から、虎が出てきたらその虎をピッと皮を剥いで腰巻きにしてしまったりで、そんな芝を、3000人もの僧侶が褒めたたえますという曲になっております。どうぞお楽しみください。रविभूषण रूप भयंकर डमरुकहस्तं तृतीय सहस्र दीक्षितनाथ नटेश कौतुं नादयोग प्रिय तगणं किटतग जगणं किटतग तुतग तत्तगति जय जय जग जग शशि रविभूषण रूप भयंकर